Thank you.
Thank you.
速でやらないよね、ハモリがね。仮想感もいっぱいある。ベースが一番きつい。ハモリ倒れたな。Thank you.
Thank you.
大変だよな、この歌って。たまに吹いてる、これずっと吹いてる人どうなんだろう。なので、ここでまた僕が、あんまりか吹くという企画があったんですね。これ順番変えよう。あなたは続けてやってください。ガチな話を昨日あの2時間ぐらい入院してそういえばそうだちょっと腹を痛いりました昨日大事期間大丈夫酒飲んでていいのかシャバの空気は、ね、何よりも薬だすごい天井の狭い天井の低いシャバなんですけど、なのでThank you.
Thank you.
そうですね。最後で決まってれば決まったなってみんな思ってくれるから。逆に途中いくら完璧にやっても最後で使って。すぐにタイミングを相談してから始めて。よし。学校の説明したんだよね。しかし先生、模範演奏の先生が。飲んでる？ん？飲んでる？バリバリ。次最後なんですけど。評判良くてリクエスト殺到したらもう一回ぐらいかな。ここでやったりする感じ。ね、そういうのは店のことなんです。そこではね、喉が覚えたらね、半額ところ腫れ腫れとしてきてる。さっきもちょっと名前が出た鈴木先生っていうのが、なんか偉い人って、引退するのしました。しました。どういうのだってさ、ライブやんなくて、リコーディングやんなくて、今までとあんま変わんないし。そこそこライブやってたんです。だけど、おととし。ミスクというね、有名な曲があって話が来てしまうんですけど、あってこのミスク普通はB フラットっていう P でやるんですけど、分かりそうにしてくれたりとか、あとやるんですけど、僕最初にこの曲、ほとんど最初に覚えたジャズの曲なんですけど、譜面がなぜか F で。それで、あ、この曲で分かりやすいと思う。そっから俺反応始めたかもしれないですね。という曲を今から、適当にやります。時々おしゃべりをするけどね。途中でめちゃくちゃやるけど、え？先ぐらいから入ってきたのよ。だから先ほどそっちに回ってます。これなんかペタルがテープ剥がれちゃいました。ピアノが動いてるのかもしれない。左手の棚に楽器があります。いや別にペタルなきゃないで、これなんかそれ言います。前半ね、ああいう格調高いね、ピアノやられてね、いや、ただのノーベルですか。大丈夫、あの時点で主役じゃん。こっちどうしようかなって思わなかったね。
Thank you.
ありがとうございます。